はい、マルティリにようこそということですね。今回マルトボンボイ2024年最後のポイント購入セールを開設します。ポイントアップで心躍る旅へということですね。2024年11月5日からポイント購入セールが開始されました。今回はですね 45% ボーナスということで、これをしっかり解説しますので、ぜひ最後までご視聴ください。ちなみにこのチャンネル、ホテル YouTuber マイラ TV はホテルの楽しみ方を知るチャンネルですので、チャンネル登録バシッとやって配信をお待ちください。それでは解説いってみましょう。まずセール内容ですね。セール期間ですが、2024年11月5日5日の22時、もう始まっておりますね。11月の5日から2024年12月23日の13時59分までということで、この表記は日本時間になりますけども、来月の23日のお昼までこのセールは行われます。セール内容ですが、2000ポイント以上のポイント購入で 45% のボーナスポイントが獲得できます。またですね、2万ポイント以上を購入することで、1000ポイントがですね、期間中1回のみ獲得できます。もう1回ですね、読み上げますと、2000ポイント以上のポイント購入で 45% のボーナスポイントが獲得できます。これはセール期間中何度でも獲得できます。ただですね、2万ポイント以上購入すると期間中1回だけ1000ポイントが獲得できます。で、このセール限定でですね、年間の購入ポイントっていうのを上限は最大15万ポイントまで拡大されます。マリオットボンボイというのは通常年間の購入ポイントの上限というのは10万ポイントになってるんですね。ただしその上限は15万ポイントまでになるんですけども、2024年中に購入した分はこの上限15万ポイントに含まれますので、その点ね、注意してください。ギフト受け取り分も含まれます。ただですね、このキャンペーンで獲得したボーナスポイント分はこの15万ポイント上限には含まれませんので、その点を確認しながら購入してみてください。で、セール内容の補足なんですけども、購入処理ですね、実際にポイントを購入していつ頃付与されるのかということなんですけども、これは手続き完了後72時間以内に行われます。で、新会員ですね、マリオットボンボイに登録したての方は入会後30日後からですね、このポイントは購入することができます。また追加ボーナスポイントですね、2万ポイント以上購入することで追加される1000ポイントについては、このセールが終わった後の4週間以内に付与されるということで、ちょっと遅れてね、付与されるというところを注意してください。じゃあここからですね、このセール実際にお得なのかどうかというところを、まず過去のセールな状況から見てみましょう。去年と今年のですね、マリオットのポイント購入セールの一覧をリストにしてみましたけども、去年はですね、40% から 50% ですね、50% っていうのはこれミステリーボーナスポイントということで、人によってですね、この 50% ボーナスっていうのは使えたり使えなかったりっていう感じなんですけども、今年に入ってもですね、やっぱりミステリーボーナスポイントで上限は 50% っていうことなんですけど、これかなりね、対象者少なかったですよね。で、誰でも付与される、まあ、ボーナスとしては、今年の2月に行われた 40% っていう風に考えると、今回の11月の 45% っていうのは割とお得な部類に入るのかなという風に思います。ただですね、今ちょっとね、円安が来てますんで、実際お得がどうかっていうことはこの価格テーブルで解説していきたいと思います。私の方でですね、このような価格テーブル作ってみました。左の列からですね、説明しますと、実際の購入ポイント、それから 45% っていうことですね、ボーナスポイントが何ポイントつくのか、3列目はですね、追加ポイントということで、2万ポイント以上購入することで獲得できる、1回だけなんですけどもね、1000ポイントを入れております。で、合計獲得できるポイント、それに対して必要な金額はドルベースで書いております。で、現在ですね、ドル円でだいたい1ドル154円なので、それをこの価格に当ててですね、参考値として円建てでいくらぐらいで購入できるのかということを右から2番目の列で入れておりまして、円建てで1ポイントいくらで購入することができるのかっていうところも一番右の列に入れております。一番上の行から見ていきましょう。まず1000ポイント購入した時にはですね、ボーナスポイントというのはつきません。なので獲得できるポイントは1000ポイントになりまして、 12.5 ドルで購入できますので、この場合はですね、 1.93 ドルで1ポイント購入したことになるんですね。これ通常価格と一緒でございますけども、じゃあ2000ポイント以上で購入した場合どうなるのかということなんですけども、2000ポイントを購入すると 45% のボーナスポイントがつきますので、900ポイントですね。合計ポイントは2900ポイントになりまして、これ25ドルで売ってますので、円建てで3850円、1ポイントの単価は 1.33 円になります。だいぶ通常価格からぐっとね、1ポイントあたりの金額落ちますよね。また2万ポイント以上購入するとですね、このセールではさらにね、1000ポイント1回だけもらえますので、それを入れて換算をしますと、2万ポイント購入した場合には 45% で9000ポイント獲得、さらに1000ポイントが後で遅れてもらえます。
ますので、最終的には3万ポイントが獲得できる。そしてそれは250ドルで販売されてますので、日本円で換算すると3万8500円ぐらいになる。1ポイントあたり 1.28 円ぐらいになりますよということが、これを見てお分かりいただけるかと思います。ただですね、実際ポイント購入するときにはカードによってですね、外貨取扱手数料ですとか、あとカードによって為替レートも変わってきますので、その辺よくね見て購入を検討してみてください。ちなみにアメックスの場合の外貨取扱手数料は 2% になってますんでね、これも含めて実際にお得かどうかっていうのを検討してみていただければと思います。じゃあ実際にね、お得に使えるのは可能なのかどうかというところを一件だけホテル例を出してね、皆さんに解説していきたいと思います。例に挙げるのはこちら、ザ・リッツカルトン日光ですね。栃木日光にあるラグジュアリーホテルですね。で、今日見た12月のキャッシュでの価格テーブルなんですけども、高い日ですと31日なんかはね、大晦日2029万4000円というふうになってますけども、参考として週末の12月13日12万7400円で見てみましょう。これ税サービス抜きの金額で、税サービス込みの金額では16万7660円というふうになっております。この部屋ですね、このプラン、全く同じプランをですね、ポイントで予約しようとすると、同じ日ですね、8万3500ポイントというふうに出てきました。8万3500ポイントで予約した場合、キャッシュで予約すると16万7660円税サービス込みでかかりますので、これ単純計算にして割るとですね、1ポイント 2.01 円で使ったことになるんですよね。なのでポイントの使い方としては非常にですね、お得にこれポイント使えてるっていうふうに言えると思います。私はかねがねですね、マリオットボンボイのポイントは1ポイント1円以上で使いましょうねって話をしてますので、1ポイント2円って言ったらね、かなりお得なポイントの使い方なんじゃないかなというふうに思います。じゃあこのセールで8万3500ポイントを購入した場合どうなるのかってことなんですけども、このセールでは8万3500ポイントぴったりの購入のプランがないので、6万ポイントを購入すると2万7000ポイントのボーナスポイントが付与されて、合計で8万7000ポイント、これを750ドルで購入するということができるプランがありました。これ1ドル554円で換算するとですね、11万5500円で8万7000ポイントを購入したことになります。なので先ほどのね、ご覧いただいたプラン16万7660円と比べても、だいぶねお安く宿泊ができるんじゃないかなというふうに思います。さらに3500ポイントがお釣りで出ますし、また2万ポイント以上の購入でですね、いただける1000ポイントの追加ボーナス、この8万7000ポイントには入れてませんので、合計ですね4500ポイントを残るということで、まあね、かなりお得に使えるんじゃないかなというふうに思います。ただキャッシュで予約すればですね、キャッシュ支払いで、ポイントが獲得できますし、マリオットボンボイアメックスプレミアムカードで支払えばカード側のポイントも付与されますよね。そしてアンバサダーエリートの利用金額などにもね、キャッシュで予約してキャッシュ支払いすれば加算されますので、そういったことをですね一通り、考慮していただいて、実際の自分の使い方がお得なのかどうかというふうに考えていただければと思うんですけども、個人的にはですね、丸々ポイントを購入してそれで宿泊するのもまあありっちゃありなんですけども、私としてはですね、足らない分の追加としてですね、このポイント購入セール活用するとよろしいんじゃないかなというふうに思います。皆さんね、マリオットボンボイをお使いの方であればある程度ポイントをお持ちかと思うんですけども、ちょっとポイント足んねえぞっていう時にですね、このセールでポイントを購入してそれ追加して、そしてそのポイントでどこかお得にですね無料宿泊をするということを個人的にはねお勧めしたいと思います。じゃあ最後にですね、お得な購入方法、ポイントの購入方法をお伝えしたいと思いますけども、ズバリですね、アメリカのトップキャッシュバックというポイントサイトを経由してこのポイントを購入することで、トップキャッシュバック側で 2.52%、 これ今日の時点ですね、 2.52% のトップキャッシュバック側のポイントが獲得できます。で、そのポイントはですね、 PayPal などに出金することができますので、日本でそのポイントを使うことができるんですけども、 PayPal 側でですね、海外からの送金を受け取るときにはマイナンバーカードで個人認証する必要があるので、まあ、その点はね注意していただければと思います。トップキャッシュバックっていうのはポイントサイトなので、
実際のポイントの付与の可否などや、利用はですね自己責任でお願いしたいと思います。でトップキャッシュバックを経由してマリオットボンボイのポイント購入サイトでポイントを購入することでトップキャッシュバック側にもポイントが付与されるんですけども、実際の購入方法はですねこちらですね、この動画の解説欄にトップキャッシュバックへのリンクがありますので、トップキャッシュバック使ったことない方はそちらから会員登録をしてみてください。この赤い枠のところですね、メールアドレスとパスワードを入れてジョインフリーとですねボタンを押していただければ会員登録はすぐに済みます。で登録が済みましたらですね、この上の方にある、検索窓のところにですねマリオットと入れてください。するとですねリザルトで3つ出てくるんですけども、この真ん中のマリオットボンボイリワーズポイント .com っていうですねメニューを選んでください。するとですねこの 2.52% キャッシュバックっていうバナーが出てきますので、そこをクリックしていただくとマリオットボンボイリワーズのポイント購入の案件が出てきますので、一応これね下の方にスクロールしていって、利用規約英語なんですけどもね、そちらを見ていただいて上に戻ってゲット 2.52% キャッシュバックっていう赤いボタンをクリックしてください。するとマリオットボンボイの公式のポイント購入セール画面ですね、こちら英語版になるんですけども、そちらが出ますのでバイポイントっていうこの右上のボタンですね、こちらを押していただくとログイン画面が出ます。ここでですねマリオットボンボイの会員 ID とパスワードでログインしてみてください。サインインをするとバイポイントという画面に移ります。下の方にスクロールしていくとですね購入画面が移りますので、こちらにですね 2万ポイント購入すると1000ポイントもらえますよというのと、まあ、その下には 45% のボーナスポイントが獲得できますよという表記がありますので、これよく確認していただいた上で問題なければ、この下のねあのプルダウンメニューで自分の購入したいポイント数を選んでですね購入手続きを進めてみてください。以上、今回はマルトボンボイ2024年最後のポイント購入セールを解説しました。参考になりましたでしょうか。チャンネル登録もねよろしくお願いします。